8分でわかる室町幕府滅亡。6。一方信長は義昭が怪しい動きをしていることにすぐ気づきました。5月中旬、信長は沢山城に入り、そこを守っている庭長秀に大船を建造するよう命じました。沢山城は琵琶湖のすぐ東にある城です。信長は義昭が挙兵したら、大船で琵琶湖を渡って京へ向かおうとしていました。約2ヶ月の月日を経て、大船は完成しました。なんと都合よく、義昭挙兵とほぼ同日の出来事でした。